四国放送の、ゴジカルっていうゴジカルっていう番組に、なんか年末スペシャル2時間生放送で呼んでいただきまして、もう毎日やってますから、徳島では毎日、全員見てる番組そうなんですよ、まあ、言ったらその東京とか大阪でいうところの、ミヤネ屋みたいな感じの、そんな感じのそれが徳島版の、まあ言ったらスーツ俺忘れてたじゃん。スーツ忘れてた。リハの段階でね、すいませんと、今日来る電車でスーツを忘れてしまいましたっつったら、このアナウンサーのね、森本さんっていうアナウンサー、名物アナウンサーが、まあ言ったらミヤネさんみたいな、徳島で言えば、その人がめちゃくちゃ俺たちにいじる司会者なのよ、アナウンサーで、舐めてますね中山さん、四国放送だから舐めてるんでしょ言いたいんだよ、ばっかりだ中村さん、四国放送だから舐めてるんですね、分かりました、分かりましたみたいな、いやいや森本さん、そんなことない、本当に忘れたんだもんみたいな言っても、まあこういう冗談だったけど、学会に帰ってきた時に、そりゃ失礼だなと思ったわけ。じゃあ、と AD さんにすいませんけど、ジャケットを借りてきてもらえないでしょうかと。そしたら、すいません、四国放送というのは、その衣装さんがいなくて、一応ちょっとじゃあ聞いてきますっつって、ジャケットを、貸してくれたんですよ。それで、ジャケットを誰に借りたんですかって言ったら、柴田というものに借りましたと、あ、分かりましたっつって、ありがとうございます、柴田さんにもありがとうございますと言っといてくださいと、で、僕はジャケット着て、で、生放送をやっ、バーって始まりました、そしたら、森本さんが、あれ中村さん、スーツ忘れたのにどうしたのそのジャケットいや、実は森本さん、これね、四国放送の柴田さんから借りたんですよ、つったら、ドカーンって受けるわけですよ。で、なんでこんなウケんだろうと思って、そしたら柴田さんっつって、柴田さんってその P が、プロデューサーが、柴田さんっつって、そのひな壇40人の中に柴田さんも出ちゃいなよみたいな、突然ね。そうで、いきなり柴田さんもひな壇の一番奥で座らされて、2時間柴田さんもずっといたわけ、で、なぜか。そうで、それでなんか大喜利コーナーとかがあって、で、まあ得意の森本さんが、じゃあもうプロの方いらっしゃいますから、それはもう中村さん、面白いの出すんでしょうね、みたいな言ってくるから、舐めてもらっちゃ困りますよと、ね、俺なんて、一本グランプリ出たい方ですよ、みたいなこと言って出たいんかい、みたいな、なんかそんな小ボケみたいな、こうラリーみたいな、それはやりますわね、ジャブの打ち合いみたいなやります、小粋なボケ、じゃあいざお願いしますっつって、バーンって出したら、キンキンに滑ったんですよ。当然ね、そんだけハードル上げてからあれだから、で滑って、で、それで俺がとっさに思いついたのは、この柴田のジャケットが悪いんだなって言って、で、大暴れしたわけ、この柴田のジャケットがやーって、もう蹴ったり、こう投げ飛ばしたり、で、まあそれでドカンとか受けて、で、まあこう、またジャケット着て終わりましたと。そしたら、まあ一応柴田さんに、すいませんでしたって、柴田さんのジャケット、投げたりして申し訳ございませんでしたって言ったら、柴田さんが、あ、全然大丈夫です、まあ、申し遅れました、四国放送センター長の柴田です。めちゃくちゃお偉いさん、とんでもない嘘だろ、そりゃウケるわって四国放送の皆さん、センター長のジャケット着ちゃって、柴田、あの柴田さんから借りてきてんのかいみたいな、どっから借りてきてんだよみたいな、それも投げられるんかいみたいな、それで投げた時もめっちゃウケたんですよ。逆に言えばウケないとこの空気どうするんだみたいなになって、なってたね、うわーってなって、盛り上がった、あれは、すいませんってなって、すいません、あ、本当に申し訳ないです、いや、全然、中村さん、全然このジャケットでね、これだけ中村さんが笑い取ってくれて、本当さすがにプロだと思いましたみたいな、いやいや、もう本当にすいません、人様にお借りしたジャケットをね、投げてしまったり、そういうのは僕は良くないと思ってて、本当に申し訳ございませんみたいな言ったら、実はね、その柴田さんが、中村さんね、このジャケットはね、大学時代、僕が付き合ってた彼女がいたんですよ、その彼女がね、ジャケットがかっこいいって言ってくれてね、僕が着てた、で、僕はね、その彼女にそのジャケットをね、僕が着てたジャケットをプレゼントしたんですね、そっから、大学卒業して2人は自然消滅というか別れてしまったんです、ですけどね、一昨年たまたま会ったんですよ、その女性と、で、お互い独身でね、そしたらね、その女性がバッグからこのジャケットを出してくれたんです。
大事にしてくれてたんです、うん、そんな彼女と去年結婚することになりました柴田さんすいませんそんな大事なジャケットを投げるなんてことをしてしまって申し訳ないっつって中村さん、うん、いいんですよ、うん、今嫁から連絡が来ましたなんて書いてありましたかあのジャケットをプロの芸人さんが美味しくしてくれてよかったねと妻も喜んでおりますめちゃくちゃいい人しまっさ私はもう5時から出禁なのでしょうかいやー面白かったそれは大丈夫ですみたいな話なのよありましたね